2023年合格目標合格サポートプログラム始めてまいります。皆さんこんにちは。担当いたします資格の大原公認会計士講座の水野と申します。よろしくお願いいたします。それでは、早速ですね、今回の合格サポートプログラム見てまいりましょう。今回の合格サポートプログラムのテーマはこちらですね。2023年合格目標の担当論文合格セミナーと銘打ってですね、お話をさせていただきたいと思います。それではですね、早速、今回の内容ですね、見てまいりたいと思います。今回の内容につきましては、今回の合格サポートプログラムですね、どのような話をするのか、まずお話をさせていただきまして、続きまして、今後のスケジュールについてお話をさせていただきます。そして、その上で今後の学習方針についてもお話をさせていただきたいなというところです。それではですね、早速ですが、まず1点目ですね。今回の合格サポートプログラムについて、今回のテーマはこちらとなってまいります。2023年の論文式試験をいかに合格するのかというところですね、テーマに今回はお話をさせていただきたいと思います。それではですね、こちらの論文式試験に向けてのカリキュラム、確認をしてまいりましょう。論文式試験については、今年の8月18日から20日で実施されます。この論文式試験に向けて、2回ですね。まずは3月31日から4月の2日で第1回の論文式の公開模試。そして7月の15日から17日で第2回の論文の公開模試を実施いたします。こちらのですね、論文の公開模試の間に、このように、論文基礎演習であったり、論文応用演習、そして、論文の総まとめ講義、そしてその他にですね、論文直対演習というですね、進んでいくというですね、カリキュラムが進んでまいります。もちろんですね、論文式試験に向けて、第2回の担当式試験を受験される方いらっしゃいます。こちらの方に向けて、東京水道橋校ベースでは、3月の5日から担当直対演習が開講いたします。この担当直対演習が開講いたしましたら、担当式の試験までで、担当直対演習が全4回、そして担当公開模試が1回ですね、実施をしてまいります。つまり、このね、3月の5日から5月の28日の間で、担当式試験の対策のものと論文式試験の対策のものが並行して走ることになってまいります。今回の合格サポートプログラムでは、こちらのですね、担当式試験と論文式試験のこの期間に関してですね、お話を重点的にさせていただきたいと思います。まずですね、大前提としてお伝えしておきたいのがこちらですね。3月31日から4月の2日で実施されます第1回の論文式の公開模試。こちらに関しましては、今年の論文式試験合格のために必須のものとなってまいりますので、しっかりですね、受講するようにお願いいたします。では、続いてですね、参りましょう。こちらのカリキュラムを踏まえまして、今後の学習方針についてお話をしていきたいと思います。先ほども確認しました通り、3月の5日から、東京水道橋校ベースです3月の5日から、直対演習が始まりますので、担当式対策と論文式対策の、並行して進むことになってまいりますので、そちらのバランスについてお話をしていきたいと思います。それではですね、それぞれの対策における想定される使用教材ですね、確認をしてまいりましょう。まずはですね、担当対策、論文対策とお話をしますが、こちら、中身としては、まず、担当対策、論文対策ですね。特に考えないといけないのが、まずはですね、企業法、管理会計論、監査論、財務会計論といった共通科目ですね、共通した科目というものがあります。またですね、論文対策としてですね、論文科目として、租税法、選択科目というものがございます。こちらですね、一口に論文対策とお話をしましても、論文式試験の科目の学習をすることを論文対策と指すのか、もしくはですね、担当式試験の科目でもあるこの4科目についての論文の学習をするのかというのはですね、表現変わってくるかなというところになってまいります。今回に関しましては、全体として論文式試験の学習を進めよう、また担当式試験の学習を進めようというですね、前提でお話をさせていただきたいと思います。そうしましたら、まずですね、インプット教材としては、各科目共通でテキストがあります。
特にですね、担当式試験の科目である企業法、管理会計論、監査論、財務会計論に関しては、担当式試験対策の内容のテキストと論文式試験用のテキスト、別になっているわけではなくて、一緒の共通のものですね。共通のもので使用が可能になってまいります。またですね、アウトプット教材としてはこのようなイメージかなというところですね。担当対策として、企業法であったりとか管理会計論の理論部分、財務会監査論とか、もしくはですね、財務会計論の理論、こちらに関しましては足別チェックを使用されるかなということですね。また、それに対してですね、論文対策となりますと、問題集ですね、特に問題集を使われるかなというところですね。また、租税法であったりとか選択科目に関しましては、アウトプットというと、やはり問題集とになってまいりますということで、ポイントとしては、担当対策であろうと論文対策であろうと、インプット教材に関しては共通してくるよというところですね。あと、異なるところとしては、アウトプット教材が異なってきますので、つまり、この担当対策と論文対策、どのようなバランスかというと、結果的にはアウトプット教材をどのように使っていくのか、このバランスについて考えていきましょうということになってまいります。ではですね、こちら、スケジュールをもう一度ですね、確認をしながらですね、このバランスを考えてまいりましょう。先ほども確認いたしました通り、水道橋神戸市で3月の5日から担当直対演習が開講いたします。そして、3月の31日から4月の2日で第1回の論文の公開模試が実施されます。そして5月の28日に担当式試験が実施されますということで、この間で担当対策の演習と論文対策の演習が並行して実施されていくと。そしてですね、先ほど冒頭でもお話をしました通り、こちら、第1回の論文の公開模試に関しては、2023年論文式試験合格に向けての一つの重要な目標地点になってまいります。ですので、2023年合格目標の方、すべての方がですね、必須のものとなってまいりますので、しっかりとこちらを受講するようにいたしましょう。この受講を前提といたしますと、つまり、全体の学習バランスとしてですね、この論文式の公開模試までは、論文対策を中心に進めていきましょう。担当対策に関しましても、例えば担当直対演習の中で、ここだけちょっと確認しておきたいなっていう部分に関してですね、進めていっていただくのもよろしいかと思います。またですね、こちらの第1回の論文対策ですね、論文の公開模試終わりましたら、ここからですね、徐々に5月の28日の担当式試験に向けてですね、学習を進めていくと、担当対策の学習を進めていくということで、こんなイメージですかね。徐々にですね、担当対策の比率を増やしていくというですね、イメージを持っていただければ良いかなというところです。ではですね、この比率を増やしていくとなっておりますが、どの程度増やしていけばいいのかと。もちろんですね、8月の論文式試験を想定した場合には、できる限り論文対策を引っ張るというですね、していっていただきたいんですが、それはですね、個人個人によって変わってくるかなというところで、ポイントとして、どの程度のバランスで進めていくのかの一つの指標としてこちらですね。担当直対演習のスコア、点数で少し一つですね、判断していただけると良いかなというところです。もちろん、ご自身で判断するではなくてですね、大原の講師にですね、ご相談いただくのが良いかと思います。ではですね、こちらの担当直対演習のスコア、どのように見ていくのか確認をしてまいりましょう。こちらですね、10月実施の担当直対セミナーの中でご紹介をさせていただきました。生徒立用速報値のですね、利用方法についてのお話です。こちらですね、担当直対演習、水道橋校でですね、実施された後ですね、早ければ翌日にですね、このようなですね、生徒立用ですね、大原の公認会計士講座公式ツイッターでもですね、アップをさせていただいております。こちら、どのようなものが載っているのかというとですね、こちらですね。まずは上位ラインの得点ですね。こちら、ちなみにですね、サンプリングによるですね、速報値ですので、正確な点数ではないことはですね、ご了承ください。ですが、おおよそですね、そこまでブレるようなサンプル数ではないかなと思いますので、おおよそこの程度であるとですね、ご覧いただければというところです。その中で、ご自身が上位ラインのどこに入っているのかっていうところですね、確認をしていただけると良いかなというところです。上位ラインの中でもう一本上のライン目指すのにはどのぐらいの点数が必要だったのか確認するために、こちら各科目の平均点も記載があります。
こちら、ぜひですね、各科目の平均点確認していただいて、ご自身が取れた科目、取れていない科目ですね、しっかりと確認をしてまいりましょう。特にご自身で得点ができなかったなという科目に関しては、しっかりとですね、そちら、フォローをしていくと。じゃあ、フォローの仕方はというと、こちらですね。各科目の中の各問いの正答率ですね、記載があります。こちらをご覧いただいてですね、特に相対試験になってまいりますので、周りの方が取れている問題に関しては、しっかりと得点できているかどうか確認をしてまいりましょう。ではですね、どのように確認していくのか。例えばですね、企業法において、このような制度になっていたと。合ってる間違ってるで丸×をつけました。で、この時に復習の優先として、まずは正答率の高いものをちょっと注目してみましょう。このようにですね、例えばということで、40% 以上のもの、50% 以上のもの、正答率のものに関して誤ってしまった。こちらは特に重点的にですね、復習をしていただけると良いかなというところです。もちろんですね、科目によってはですね、そちらよりも正答率は低いが、しっかりと取っていただきたい問題というものもありますので、こちらはですね、解説内でコメントをさせていただいておりますので、ぜひですね、解説もご確認いただければというところです。これにですね、正答率の高いものに関してしっかりと復習を進めていくことによって、最終的に上位ラインのもう一本上とですね、進めていくことができるかなというところですね、しっかりとこちらのですね、点数確認をしていただいて、担当式試験対策の学習、論文式試験の対策の学習ですね、しっかりと進めていっていただければというところになってまいります。それではですね、論文式試験ですね、合格に向けて一日一日ですね、成長していきましょう。頑張っていきましょう。